これがね、これ買ってきたのね。それで、まあ、これが手頃な値段で、まあ、売れたらいいなと思って、私の今年、来年、まあ、ここ最近の目標なんですけど、まあ、これを販売できないかと思ってんのよ。このアコーディオン。こういう販売とかはね、本当に変に足を突っ込むんじゃねえよって、そりゃ思うよね。で、思うし、しかも、これは、今のところ、こう、事務所とかを基本的に、絡めないで、個人で売ろうとしてるから、マジで一番最初に自腹で買うっていう。ここが一番やばい。やばい。売れなかったらどうすんの？もう、家の中全部アコーディオンになるの。言ってたのもその夢っていうか、もうさ、アコーディオン人口がどんどん減ってってるから、世界的にもアコーディオン工場がどんどん潰れてってるの。イタリアとか、はるちゃんはさ、やっぱアコーディオンにさ人生捧げてる人だからさ、同じようにね、たくさんの人にアコーディオン出会ってほしいっていうので、ずっと夢ではじゃあ、まず一旦その数えてからで、黒からいきますか。ここにあるのを全て運び終わったら531台おしまいって感じですか？そう、でもね、余分に買ってて、その全然使えないのがあったらあれだから、だからそれより多いと思う。外しちゃって。結構力仕事なんですね。私結構力仕事。やばい。これから持ってどうする感じなの？これから都内戻ってアコーディオン工房に行って、小春ちゃんがそこで検品してるんだけど、検品は検品だけの日がまた違うの？そうそうそう、日々検品は検品でやってて、うん、今日はどういう作業予定ですか？今日は3台だと思う、多分。もうさ、もう500台超えたらさ、さすがにもうなんか慣れるよね。最初の方も本当にあれだったけど、正直に言うと一人だけ送り先間違えた。ごめんなさい、本当一人だけ間違えた、本当間違えた。でもそれ一人だよ、まだ。そう思うとまだちょっと優秀じゃない？こんな500人以上いる中で一人だけ間違えた。この色ついてるのが送ったってやつ、住所で、これが中型で、小型のデータはお隣にあって、小春さんが子供の頃、うん、アコーディオン教室、うん、通ってた時のクラスは何人ぐらいいたんですか？いや、それはね、サークルみたいなところで習ってたから、その何人、それでももう10人20人とかじゃない？その結構おじいさんとかも多かったし、今どんな感じなのかちょっと分かんないんだけど、あれコンクール出てた時とかは、うん、そのコンクールもやっぱエントリーしてる人数とかはなんとなく出る？そう、でもそれってもう本当に中学生の部とか全然10人いないんじゃない？10、うん、その日本での大会はね、だからそんなに、そのやっぱ日本で大会やってもそんなに大量にいないからさ、自分が今どれくらいのなんか実力なのかなって分かんないのよ。なんかこう人少なかったから、どうなんだろうね今。でも多分すごいレッスンに行く人増えたと思うよ、さすがに。だって500人増えたんだもんね。増えたんじゃない？これしばらく開けてないと、1週間ぐらい開けてないだけで多分こういう風になるんだよね。皆さんも引く前に、
よく問題があるとかはね、もう全然なんか時と場合によるから全然さまざま。時々これはもうさ、人間が組み立ててるからしょうがないんだけど、ドとファにザラザラがついてんの、アコーディオンってね。まあそうついてないアコーディオンもあるんだけど、これをこのザラザラを見つつ弾いてんの、展示みたいな感じで。こうやって見てないところでこうやってここのザラザラがあるからこれドだみたいな感じで弾いてるで、ここら辺であファに印ついてると思ってファの隣だからレみたいな感じで弾くわけよ。このね、このザラザラとかもこのザラザラがついてるボタンをはめてるのはさ、向こうの工場の人なわけ。こうね、ここはザラザラと思って、どの国で作っても全員手作業だから、こうイタリアでも手作業でも、まあそのイタリアの工場とかよりも送る前に確認する人が少ないのかもね。そのこのこういうのが間違えた状態で来ちゃうことがある。それでリペアマン、うちの直すそのリペアマンがこれはもう直せないから返してほしいって言われて、ちょっと狭すぎて、その日本でなんかまだ買いたいっていう人がすごくたくさんいて、でもこのペースだとすごく売る時間がたくさん持ってしまうから、ここでもしその隙間が、ね、改善されたりとか、このノリとかが改善されたらもっとスピードが上がる、販売のスピードでも多分この日本で検品で調べてするときにだと、こう今均等に空気を送って演奏音を確認するのね、こうやってねこれ今一音だけ出なかったのかな、聞いてね、これ演奏してるときにこうこれが多分立ち上がりが遅いって買った人から連絡が来ちゃう。これだけ音が小さい。アコーディオン演奏してる人が弾いたら気づくんだけど、その工場で働いてアコーディオン組み立ててる人が音をこうやって確認しても音が鳴るから多分気づかないよね。で多分じゃあその気づかないから多分それはね、この工場で確認することが多分難しい。そのみんなプレイしないから、演奏者じゃないから。あとほらこれはね、これ矢印ついてないけど、ほらこれはさ、なんかこう気泡みたいなのが入っちゃってて、これはちょっと使えないよね。わかる。こういうのあったら、じゃあその中国の工場の方とやり取りして、うん、でもこれをもう送ってもらってる、これをね。そんなやり取りも今まで何回ぐらい？でもめちゃくちゃあるよ。もう最近もう WeChat でやってんだから、もう LINE みたいなやつ。中国の人からどんな感じなんですか、小春さんは？ボス。LINE のやり取り。ボスって呼ばれてる。ボス。ディアボスって呼ばれてる。はい、ボスって呼ばれてる。はい、ボス。前の事務所にいるときに、あたりの単価がそれだけ大きいものの商売ってリスクがすごいあるから、それちょっと難しいって言われて、確かにそうだよなみたいなので、それもあって独立して、独立後初めてやった大きなビジネスの、まあ、いつか独立するのかなみたいなのあったけど、明確に計画立てたわけじゃないしね、なんかビジョンがあったわけじゃないけど、アコーディオン販売したい、これだけなんか工場にも行ってこういう準備してます、いつ頃に発売したいっていうのを事務所に提示した時に、あ、本気だったんだみたいな感じで、それはちょっと無理かもみたいな、難しいなって、だったらちょっと
分たちでやるしかないなってので実家出たって感じ。本当にやるとは思ってなかったんだと思う。え、ももさんは本当にやると思ってたんですか？いや、小春ちゃんのやるは絶対やるから。あの人は本当にもう鬼だから、やるっつったらやるっていう人だから。絶対やるって言ってやらないことなんて一度もない。オリジナルアコーディオン作るっていうのも絶対やるだろうなと思ってたし、あとその安く、絶対に安く売るっていうのも、だから値段設定の時に一旦バチったよ、小春ちゃんと。安すぎるって私が現実的なことを言ったわけ。だって実際そうなんだもん、マイナスなんだもん。儲けだけじゃなくてさ、もういろんなものに当てられるじゃん。その今後続けられる理由になるわけよ。もう、ね、でも、もう小春ちゃんのもう熱がとにかく、もうとにかくこの値段じゃないと売れない、売りたくないって言って、その知らないよって。ももさん予想ではどれぐらい売れると思ってたんですか？いやでも本当に。ももだけじゃなく、まあ、小春も周りの、そのバンドメンバーとか手伝ってくれてる人たちもみんなそうだと思うけど、ふざけて100台超えたら天才って呼んでやるわみたいな感じの、本当にそのテンションがあって、100台いかないと思ってた。行って60何台とか、もうさ、それはもう忘れもしないわ。私たち、でもしおこさんの、ね、舞台の稽古で、まあ、私はその演者だから携帯とかは見れないんだけど、稽古中にさ、小春ちゃんがさ、うん、やばい100台超えてるとか言ってた。ええみたいな。だからもう誰も想像してなかった、こんなことになるなんて。黒星、黒ね、黒はもう何にでも合いますから。緑買います。あ、イエイイエイ。紫にします。うん、一体ね、何台予約が来るか、うん、そう、それで一つ問題があって、うん、あなた方1300人見ているあなた方の何人が買うのかが本気で予想つかなくて。いやでも、もしさ100台売れたらもう革命だと思うけどね。革命だけどね、うん、あのアコーディオン界の革命児って呼んで。革命だと思う、うん、あの100台もし入れたら革命児って呼んでいいから、うん、何台売れるんだろう、わかんないね。手頃な値段のアコーディオンってやつを、あの今日こう発売開始したんですよ。本当に100台いったら奇跡だなと思ったんですけど、もう今もうやばいんですよ。もうやばいのよ。予約開始になって5分でもう100台行ってたのよ。5分で100台アコーディオン売るやついる？マジで。はい、お疲れ様です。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 すべてのアコーディオンの思想が終わりました。うん、2人、あ、いいみたいな感じでうい、お疲れみたいな感じ。うい、あ、お疲れって感じ。お疲れ様です。で、なんか着いてから今日これやらなきゃだわみたいな、何台みたいな聞かされて、ういみたいな中身ね。うい、最初はそれこそさ、うん、そのバイトちゃんたちとかもさ、うん、一緒に手伝ってもらいながらとかさ、そうそう、あと、うん、そう、何人かスタッフの人とね、あとカンカンバルカの人たちとかも手伝ってもらってとかやってたんだけど、でこれシール貼った？貼った。結局2人になったよね、うん、いや、っていうのも違うの、もうさ、それが計算上人件費お金かけらんなくて、うん、やっぱその2人でも多分採算合わないと思う。そのもしシンプル計算だったら、ちょっと待って、これなんかサイズが合わない。なんかもっとあのもっと短い時間で1台が進むと思ってたので、みんな思ってたの、なんか割とだけど、見なきゃいけない部分が結構たくさんあるってことに、その千葉に行って検品し始めて気づいて、うん、
あ、これはじゃあもう一気にこれ200台今晩やっちゃえとかそういう感じじゃないなみたいなことになって、そこで初めてなんか1台あたりの何カロリーがすごい高いことを始めていたっぽいってことをなんかもう本当に到着してから知るみたいな、うんうん、まあもうだって出来上がったものとして来てるからさ、ちょっとチェックしてもうすぐ梱包してすぐ送れるもんだと思ってたんだよね、うんうん、でもなんかまあやっぱ普通に中国の工場と中国のその販売の人と、なんかうちらがこれぐらいのレベルの売りたいみたいなののラインがちょっと違くって、もうそれのすり合わせがすごい最初の1年間ぐらいすごい大変だった。さて、本当に530台以上のアコーディオンの最後の最後、もう2年以上ですかやってきた。でも2年以上っていうか注文を受けたのが2年前なだけで、ほらそこからすぐに来たわけではないんだけど、そう。でもまあ本当にプロジェクト自体は2年経ちますね。はい、最後の検品です。このね、肩にこれを乗せるっていうのが我々的に一番間違いないの、一番いいの、一番間違いない。これふざけてるわけじゃないから、そう、これ本気だからね。これ肩にないといない、うん、いないんだけどってやるから、そう、これが一番いいのよ。そうなのよ。ついに解放されるんですね、雨の日も風の日も。まあでもまた受けようと思ってんだけどね販売受け付けようと思ってんだけど、うん、そうだと思ってたよ一旦ね、うん、今ナンバリングされました。ういー、終わった。終わった。終わりました。お疲れ様でした。はい、イエーイ。終わりましたよ。やばー。はあ。はい、終わった。終わった。1年前の今日あたりあなたここにいましたよみたいな、うん、4年前に中国の工場行って、あの中国のアコーディオン工場に初めて行った日、4年前、あ、ちょうど4年前ですね。そう、2019年、そう、イエーイ、終わったわ、マジで。得体の知らないものを食べてちょっと不機嫌って、そう、お疲れ、すげえ、はい、はい、ありがとうございました。あく渡しちゃいたいよ。渡したら本当に完了だね。
そうだね。そうだね。はい。チャランポロンタンです。本当にありがとうございます。ちょっと緊張します。緊張するそうだよね。どんな感じの人だと思う？でもなんかすごい優しそうだったよ。声だった。優しそうだった。どうする？吸血鬼。もう意味わかんない、ちょっと待って。吸血鬼だった。全然関係ないよね。ようこそ。こんにちは。こんにちは。初めまして。本当に来ていただきたい。初めましてです。お邪魔します。お邪魔します。はい、こちらです。じゃーん。はい。これもなんかもうインスタでなんか最後の一つっていうのを見て、うん、なんか勝手にジーンってきて最後の一つだったんですよ。そうなんです。おめでとうございます。おめでとうございます。さて、はい、うわー、お私の儀届けてまいりました。イエーイ、届きました。お待たせしました。本当ありがとうございます。イエーイ。え、じゃあ机の上のつけちゃおう一旦。そうだね。ね。伊藤さんの動画で知った感じですか。あ、もうその本当そうなんです。マジで。伊藤さんの動画きっかけで、うん、今までずっと音楽とバンド系がすごい好きだったんですけど、そこからチャランポランタンの音楽にハマって、でもうライブも8ヶ月連続のライブでしたっけ。うん、はい、そこも下北以外は見に行きました。そうなんだ。私てっきりもう瀬戸さんのファンの方で、私とか知らないんじゃないみたいな言ってやばいやばいやばい、知ってた。この直接レクチャーするみたいなのもマジ生まれて初めてだよね、うちらも。そうだよ、お客さんに直接のその説明したことない、たり教えたりとかも。そうない。そもそも多分小春さんがやってくれなかったら、多分僕このストラップの付け方すらなんかめっちゃ試行錯誤しそうな感じ。はい、皆さんちょっと、はい、付け方こうだからね、順今更だよね。うん、そうだよね。で、同じ順で小春さん、そう、こうだからみんな頑張ってつけて。これつけるの確かに大変だよね。あ、ね、それ大丈夫、長さを。あ、今ちょっとね、すごいでかくしてみてる。小春のね、小春みたいな人間も使えるサイズになってるから。でもね、もっと多分いけるとは思うんだよね。アコーディオンの高さまで自分がちょっとしゃがんで、しゃがんで、うんうんうん、そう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 、で、そのまま立ち上がるみたいな、ゆっくり立ち上がる。はい、どうや。あ、でも全然全然もっとあ、いけるね、もっといけるね、もっと短い方が、うん、あ、でも音を鳴らしてみましょう。イエーイ、イエーイ。はい、ではイエーイ、楽しい。どっかのボタンを押してるときに蛇腹を動かしてください。はい、で、そのどっかのボタンを押さないで蛇腹これを引っ張ったり戻したりすると、まあ、ここに穴が開いちゃう感じになっちゃうから、まあ、どっか押してれば全然動かして OK なので、じゃあそのドを鳴らしてみましょう。ザラザラ。はい。はい。で。うん、ドです。イエーイ。ドです。ドです。ドです。内側だね。うん、これが。そうそうそう。そうそうそう。結構ね、結構敷き詰まってるね。そうそうそう。うん。うんうんうん。あ。うん。ドドレ。うん。ミ。うん、ミが。そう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 。うん。今ね、もう関係のない小指さんが今、はい、ちょっと参加なさってたけど、そう。こうね。ドレミアソの曲はもうずっとこの指を押さえておけば何か弾けたりするよ。うん、そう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 。やばい。
もうなんか新しいおもちゃ手に入れた子供みたいなワクワクやばい、いいよ、最高だよ。はいはい、わかりました、ありがとうございます。できればこうこの蛇腹に空気をね、なんかよく通した方がいい楽器だから、うん、はい、そのどこか寝室の隣の部屋のなんかよく使わない部屋とかに置いとくと、あの、うん、なんかこう空気の循環が悪くなって、うん、なんかカビ臭くなったりするのね、はい、でまあカビ臭くなることはね、小春もよくあることだから、 あんまりショックに思わないで、またよく弾いたりしたらカビ臭くなくなるからそのなんかカビ臭くなったらお前弾けよっていう合図だから、あのカビ臭くなったら焦って弾いてくださいそう、さようなら、お元気で、これからもよろしく、また来て、バイビー、また今度また来るの、また来んねいや、すごい人だったわ。でもすごい一気に疲れが来た、なんか緊張した、ね、なんかどういう風に教えたらいい、そのほらやっぱそのコウさんだったらいいけどさ、うん、どんな人を集めてどんな人にあれをやればいい、うん、でもやっぱポイントは分かりやすい動画をひたすら作るっていうのがやっぱいいのかもね、うん、だって自分で見る手元がすごい近い動画とかね、やっぱなんかそのイベントやその人に直接教えるっていうのもさ、人数がもううん、そうだよ、なんかその巻き戻せたりゆっくり再生できたり止められたり、うん、いっぱい映せないと思うんですけど、こう最初に自分でこうやった時のモモっていう笑顔はすごいなんか可愛いです、ね、ちょっと見えなかった、最初のまま見てなかった、感動なんか、はーってなんか本当に心が動かされた瞬間、はーってなんか花開いた感じあったよね。いただきます。やっぱ楽器とか音楽って人を感動させるんだな。楽器売ってよかったね、うん、人の心を動かすんだな。やばいでしょ、やばいのよ、うん、今とりあえず昼間のは120かな、でも100人超えじゃない、まあ、楽器持ってくる人がで、人間アコーディオン、人間アコーディオンって交互にずっと、幕作ってもらった、秋にすごいですね、うん、なんかでも今後も使えそうでしょ、この色は。これは使える、パソコン持ってたっけ、小春、あれ、パソコン持ってたっけ、小春持ってないか、いつもよりそわそわしてます、そうです楽しそうですねなんかちょっとテンション高いですか、本当なんかそんな感じがするんですよ、マジで一睡もしてないんだよ、あ、一睡もしてないですそう、一睡もしてなくてね、今楽しいことになってる。いやでも嬉しいだろうね、今日は感じてると、感じてるけど、私は今日に関してはまださっき起きた感じだから、でも嬉しそう、めっちゃあのさっきその映像をさ見に行こうってさ、それで上がったらさ、いやもうこれは本番で見てほしいみたいなニヤニヤしてたから嬉しそう。ここで客席で見に行くの、そう、この真ん中のエリアが全員アコーディオン
一番最初にそのアコーディオンをその売るっていうのを聞いた時ってどう思いました？いやでもチャランポのファンは結構いるからそのアコーディオン、まあ、売れるとは思ったんだけど、その一番のアコーディオンの売る要因の大変なところって値段だから、それを小春ちゃんが直接メーカーに交渉して安くするって言ったから、まあ、果たしてどれぐらいの、ね、値段になるかっていうところだったんだけど、だから具体的な値段聞いてなかったけど、結果これでしょ？やばいよね。なんか演奏家の人はたくさんいるけど、それを広めようって思うのが小春ちゃんのすごいところだよね。愛がそこまであるっていう、まあね、小春ちゃんはもうアコーディオンなのよ。もうアコーディオン広めなきゃ、伝道師になんなきゃって、なんかねそういうとこあんのよ小春ちゃん。まだ顔ができてないんだった大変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 、服あっちにある。これは5分押しはきついですな。あと12分後。10分押しじゃなくてせめて7分押しにしていきたい。ちょっと押すことに厳しい人とかいるわけじゃない。まあこんな状態で何も言えないんだけどさ、うちら、うん、押さない方がいいに決まってるんだけど、春は全然朝8時からいたんだけどね、ずっと準備してたら時間になっちゃったんだよ。ジャバラ談義祭りにようこそようこそやばい
この今日という日をね、なんか記念日みたいにしたいじゃないですか。知ってますか？日本には記念日というのをちゃんとした手続きを取ればちゃんとなるのだよ。ということで、本日9月18日アコーディオンベベベリーザの日に決定いたしました。日本で唯一記念日を認定する機関の一般社団法人日本記念日協会の私、一番偉い人感動しました。泣きそうになりました。っていうのはやっぱり僕が子供の時っていうのはアコーディオンっていうと おじいちゃんとかおじさんがやってる楽器で、ちょっと若い子がやる楽器じゃないみたいなイメージがあって、チャランポが人気がぐっと上がるにつれて若い子たちからアコーディオンやってるんですか、すごい興味ありますとか言われるようになって、その集大成みたいな、今日客席にアコーディオン持ってる若い人たちがわーっといっぱいいるのを見て、もうちょっとなんか時代は変わったんだなみたいな、はい、胸が熱くなりました。いや、すごい、やっぱ特別だね、ほんと特別な日になった。特別な日になるだろうなと思ったけど、マジで特別な日になった。めちゃくちゃ食べてる。てかやっぱさ、なんていうの、発表会とかもそうだけどさ、ここってやっぱ日にちを決めとくと、みんなそれに向かって目的がはっきりするからさ、ちゃんとコツコツ練習してたんだろう。課題曲もあったし、定期的にね、毎年毎年この日は大演奏会やりたいの。100人演奏どうでした？あ、すごいなと思ってなんかすごい、なんだろう、なんか全然別の人の話みたいにどういうことですか、なんだろう、あの自分のこと、自分の私がやったわけじゃないんだけど、あの身内のことっていうよりかは、なんかちょっとドキュメンタリーみたいなただちょっと距離が今まで、アコーディオン工場見学に行ったりした時から、あのでも売るの輸入とか大変だよねとかいう、まだ全然売るとかいう話を具体的に、まあ、割とすぐにもうそうしようってなったみたいなんですけど、その前から知ってるので、ああよくここまで来たなって。そう、自分の子供なんだけど、ちょっともう子供っていうか、なんていうかな、すごく意志が強くてぶれないんですよ、全然。まあちょっと言い方が変だけど、憧れる感じもそう、うん、ちょっと私にはない、すごいな。もうこの話やめましょうよマジでもうこれニュースのトップページにしてほしくないやばくないなにこれ、めちゃくちゃ怖くない、やば。なんだよ、てか小春今
やってることなんで、自分が憧れてる人の真似みたいなことだから、サーカスのアコーディオ弾きみたいなのに なんかもうほんとそれのなんか真似事みたいなテンションだし、サンタさんの真似みたいな感じ。実際なんか嬉しい人がいっぱいいるのは楽しいね。サンタさんの気持ちだよね。まだいっぱい持ってくるよみたいな感じだよね。アコーディオン。めっちゃ大変なんだけど。どんな未来が待ってるかしら。ずっとアコーディオンやってみたかったんですけど、高くて手が出なくて、おはるさんが安く買えるようにしてくれたんで、この機会に買おうかな。このビッグウェーブの機会があって、これって楽しかったです。本当、一人で練習してて、同じ楽器を持った人が集まってるっていうのがすごい新鮮でて。小春ちゃんが売るって言った瞬間からもう私は小春ちゃんのアコーディオンが欲しいと思ってたので、人生初めての楽器が小春ちゃんのアコーディオン。私ライブというものに人生初めてなんです今日。人生が楽しくなってて、こういうとこにも来れてとても感謝しているので、活躍をしてくださいと思っております。ちゃんと同じのをって。アコーディオンに憧れて。憧れになりたくて、スポット浴びてみたいの。今はまだ夢だけど、いつかは私もあの人のように。未来が待ってるかしら。